皆さんおはようございます、やすひろです。ファントムのタイヤですけど、前回まあ20分くらい走らせたのかな。で、このタイヤがね、どれくらい摩耗したのか、この、デジタル式の、もので測ってみました。そしたらね、右と左と、あって、その内側と外側っていう感じで測ってみました。と右側の、内側が44、外側が 44.7、 それに対して、左側が、内側が 44.3、 外側が 44.6 ということで、若干ね、右の方が減りが早いかなという感じがします。外側はそんなに変わらないんだよね。 44.7、 44.6 だからそんなに変わらないんだけど、内側が、早くすり減りますっていうのはこれで分かりました。そして、後ろのタイヤが、内側が 48.8、に対して左側が 49.1 だからやっぱり右側減るんだね、若干だけどね。で外側が、右の後ろの外側が48に対して、左の外側が 48.6 ということで、まあそうね、まあ そんなに極端に、タイヤがすり減っていないというのが分かりました。まあ、ただこういうことですので、まあ僕はここにね、分かるかな、右で、これは左っていうふうに、書いてきました。どういうことかというと、今右が右につけてるんだね。で今度走らせるときにはこれを入れ替えると、入れ替えることで、このタイヤがね、極端なすり減り方が、しないんじゃないかなと思って、こういうふうに書きました。で、ここにあるものですね、さっきから気になってたと思うんですけども、ファントムの、これは車両規定です。今度のレースの、車両規定どうなってるのかなと思って一応調べてみたんですけども、まあボディはキット標準、ドライバー人形は必ず搭載すること、車種は1/12 EP4WD ですね、計測はマイラップ車線マイポンダーを使用、各自で用意ということなんですよね。そしてモーターは、ルマン 480T ブラシレスモーター、21.5ターン、軽部値は 2800kV 以下、ギア比はピニオンギア最大 27T まで、バッテリーはゲンズリポ4000ストレートパックと、 ESC スピードコントローラー、ルマン 240SESC 60A マックス 13.5ターンということで、タイヤはね、フロントタイヤ H38 度、それとリアタイヤ L25 度、それと小径タイヤ、僕が使ってるものね、EFTH の 100W ってやつです。これは、フロントが 45mm、リアが 50mm に成形されたものです。そうですね、だから、非常にね、気軽に使えるよっていうタイヤですね。なんだろうね、今度の狭小カップでは、ガスパワー、エンジンカーも走るんですよ。そうするとね、今までのタイヤでグリップしないかもしれない。今は電動カーしか走っていないから、グリップするんですけど、エンジンカーが走るとね、オイルぶちまけて走るから、このタイヤじゃグリップしないかもしれない。その時には、グリップ剤をね、塗ることをお勧めします。でグリップ剤はね、昨日この前行って聞いたら別に指定はないということで、どのグリップ剤でもいいですよってことでした。そういうわけで今回はこれで終了です。お疲れ様でした。さようなら。